ウス？いやいや、戻ってくるよね、レウスもね。ああ、ずいぶん長居したからな。帰る？忘れないうちに。そうだった、これを。あ、これは月乃が探し出してくれたんだ。ん？ありがとう。また会いましょう。ああ、ところで、あいつは？ああ、それが。あ、服装戻ってる、最初の。どこへ行ったのかと思ったら、今日もここに。相棒はずっと待っているんだよ、レウスが帰ってくるの。レウスは命がけで私たちを守ってくれた。レウスがいなければアルトゥーラを止めることはできなかったわ。そうだな、お前たちのおかげでマハナは救われた。それだけじゃない、カイルや月の、それにここへ来るまでの旅で出会ったたくさんの人たちにも力を貸してもらった。レドも守りレウスも誰一人欠けてもできなかった。話して聞かせるよ。あいつやあんたたちと出会って旅をしていろんな経験をしたこと、ライダーとモンスターの絆のことを。ああ、終わった。あ、面白かったな。はい、ということで、ストーリーモード終わりました。お疲れ様でした。面白かったですね。なんか体験版の時からねやってたんですけれども、バトルシステムめっちゃ面白かったわ。コマンドバトルね、私はね、なんかね、コマンドバトル、まあ、ポケモンだったりドラクエだったりね、FF だったり、まあ、馴染みがあるんでね、むしろなんかモンハンでコマンドバトルやらせてくれてありがとうって気持ちだったんですけれども、やっぱりさ、なんかさ、モンハンはやっぱりアクションゲームじゃないですか。なんかまあね、従来のモンハンに慣れ親しんだ人はね、やっぱり今回このヒーローズのバトルシステム戸惑われた方もいるんじゃない、あ、ヒーローズ、あれストーリーズか戸惑われた方いるんじゃないかなって思うんですけど、私はね、全然受け入れることができて、むしろね、なんかコマンドバトルって、ね、結構なんか
どのゲームも似たり寄ったりというか、あのものが多い中で、なんかモンハンらしさを、ね、出してくれたこのバトルシステムめっちゃ面白いなって思いました。うん、そうだね。まあ、ストーリーは、まあ、どちらかというとあの老若男女、まあ、お子さんにも理解しやすいように、あの単純明快というか、まあ、複雑ではなかったかなっていう印象、まあ、あの誰でも受け入れられる、あの万人受けするストーリーだったかなっていうのはあるんですけれども、うん、でもね、やっぱりね、なんかこう、モンスターと人間の絆っていうところにフォーカスしてね、なんかこう、もう人生何年も生きていると、ね、なんか歪み切ってしまった部分はあるんですけど、自分になんか、それをちょっと純粋な気持ちを取り戻させてくれるようなストーリーだったかなっていうのは思います。ナビル可愛かったね。そう、ナビル見てるとね、なんかドーナツ食べたくなるわ、めちゃめちゃ。うん、なんかこう製品が発売されて3日か4日ぐらいで一気にやってしまったんですけれども、なんかね、全然あの、なんだろう、あ、終わっちゃったなっていう喪失感ありますよ。なんか、そう、なんか急いで急ピッチでやったんじゃなくて、面白かったから進めたっていう、でそれでまあ3日か4日ぐらいでクリアしちゃったっていう感じなので、十分楽しめました。いやー、あとなんかすぐモンスターの巣をね探すシステム、あれ面白いね、すごいね。なんかレアな巣見つけようとラッキーって思うし、でさらにね、こう卵にもなんかレベルがあって、なんかレインボーで光るとやったって思うし、あ、温泉入ってる、混浴してんじゃん、ユリアと、おい、おっさん、いつの間に混浴してるじゃん。なんか前作やってないんだけど、なんかそれでも全然いけたな。うん、あ、そう、この二人のね、つながりがちょっと気になるんだよな。で、なんかちっちゃい頃知ってるっぽいけど、カエルの、で実はなんか生き別れのお兄さんとか、え、でもお父さんってわけではないよね。ねえ、そういう路線ない、なんだろう、なんか髪の色と似てんだよな。あ、ね、でもね、これからまだあの DLC とかあるみたいですし、ね、なんかストーリーのなんか後日談とかあれば嬉しいなと思いながらね、なんか、ま、あのゆっくりゆっくり楽しんでいこうと思います、このゲーム。はい、お疲れ様でした。いや、楽しかったな、ほんと。7月からね、あの私のねやりたいゲームドドンと来るんですけれども、予想に一発目がこのゲームでよかったです。ありがとうございました。あれ、終わったのかなって思ったんだけど、そう、あの実はね、あの7月でもこのモンハンストーリーズと、あとクレヨンしんちゃん の僕の夏休み、それをねやりたいんですよ。でその後にね、9月にまた2本来るんですけど、テイルズと、あとはジャッジアイズと来るんですけども、ね、もうね、あのゲーム好きからしたら忙しい、まあ、嬉しい悲鳴でね、はい、で7月から始まって、で、まあ、こうね、新作ラッシュ1本目がね、このモンハンストーリーズだったわけなんですけれども、いや本当にね、良かった1本目がこれで、うん、え、これは帰ると、あ、こっちパパだよね、帰るのパパはこう最後に出てくるんだね。え、なんか NPC とか出てこなかったよね。ね、スイッチさん、あのしばらく操作してないと画面暗くなるんですよ。でも最後はやっぱハッピーエンドでよかったな。レースが戻ってきたってね。あ、これはネルギアンテか、あれ違う、あ、違うね、ネルギアンテもっとあの角太いものいて、あー、ジラードの仮面か、あいつどうなったんだろうな、ね、リリアちゃんたち連行されたのかな。これエナちゃんか。いや、なんかエナちゃんのさ、コスチューム変えたりさ、なんか色変えたりしてたから、あのデフォルトの服の色がもう忘れてたっていうね。あ、グリーンだったのか。
ルマさん、あ、あ、あ、触れる。え、これね、マハロ村の挨拶ね。あ、上ダメだったか。さあ、最後のあの気球のイラスト、あれにちゃんと意味があったっていうのびっくりしたなね。アルトゥーラの翼のあの光だったっていうね。まあ、さ、この後さ、なんかアルトゥーラ仲間にできたりするイベントとかあんのかな。あ、でもないか、あいついなくなっちゃったもんな。がありましたけど、見た方いらっしゃいます？私なんか見たいなって思って結局見れなかったんだよな。面白かったのかな。なんかモンハンとかさ、なんか日本の実写だとちょっと無理な部分あるよね。なんかあのキャラクターの顔の造形とかさ、やっぱり違うから、なんかなんかハリウッドでやってくれてよかったなって、海外でやってくれてよかったなって思うけど、なんか DVD が出たら見てみたいなと少し思ったり。はい、すごい、この BGM のオーケストラの、メンバーの方も名前が出てる。へえ。あ、モンさんちなみにトロンボーン吹けますよ、トロンボーン。あとね、ドラムも叩ける。今年モンハンすごかったよな。アライズも出たし、ね、これでストーリーズも出たし。開発チームが違うのかな、アライズとストーリーズでね。なんか結構なんかこう間空けないで出たからね。カプコンさん頑張ってらっしゃるな、ほんと。え、なんかさ、あれ、モンハンってあれだっけ、あのスマブラだとなんかサポートキャラみたいな、そんな感じでリオレウスが出てるんだっけ、確か。ね、スマブラの追加ファイターもあと残り1人みたいだからね、どこから出るか楽しみですけど、なんかモンハンのハンターとかだったらね、ちょっとモンハン勢大歓喜じゃないですか。
にょへえ、サニオ関わってるんだ。へえ意外すぎてちょっと喋ってしまった。なんかこう歌ってるからさ、喋んない方がいいかなって思って黙ってたんですけど突然現れてサニオに反応してしまいました。サニオって今あのキティちゃんとかさ、こうザ・サンリオっていうキャラクター以外にもさ、なんかグデタマとかさ、そっちの方向も関わってるから意外ですよね。これ終わりかな、エンドロール。お疲れ様でした、ありがとうございました。ザ・エンドってねってよし、おじいちゃんかな。お、Thank you for playing。さあどこからになるんだこれ。お、セブ、デュースとの絆やったぜ。はい、お、旅路の盾。クリア後どうなるのかちょっと見てみましょうか。あ、エピローグがあった。アルトゥーラは消滅した。うん、レウスと結びし絆、その絆を信じ慈しむことで生じた大いなる力、破滅を希望へと転じることができたのは紛れもなくお前たちだ。お前たちの行いは伝説としてマハナに語り継がれるだろう。お前たちって俺もか。うん、お前はもうレドの孫というだけではない、マハナを導く立派なライダーだ。新しいリーダーの誕生か、ウキウキワクワクだな。お前たちには禁足地にある竜の寄り地への立ち入りを許可しようと。竜の寄り地。ガラ様、あそこはマハナのライダーが足を踏み入れることを許されていない危険なところ。生息するモンスターを知る者はいない。へえ、ケイナの言う通り、竜の寄り地に生息するモンスターを知る者はマハナで唯一レドだけだ。へえ、レドが。そう、あそこに足を踏み入れたライダーはレドだけ。彼の地に赴き、世界で何が起きようとしているのかに思いを馳せていたのだろう。アルトゥーラを制したお前ならきっと何か得るものがあるはずだ。ほう、そうか、そうだね。君はもうこの村を導くライダーだもんね。あ、もしかしてケナちゃん抜かしちゃったかしら。私、よし、私にも手伝わせて。君たちの力になるからね。ケイナ、この度の出来事の影響か、各地でより凶暴なモンスターが巣立っていると聞く。何？影響は大きかったんですね。うん、全ては自然の断り。うん、各地へ赴き知見を深めるのも良いだろう。うん、ウトゥーへ戻ればアルマも力になってくれる。クアン村へ行けばきっとアユリアさんも、リベルトもシュバルも協力してくれるはずだ。あとカイルと月乃も。カイルどこにいんの。あいつ村に帰るって言ってたけど。全部君が結んだ絆たちだね。みんなと結んだ絆をたどる冒険か。まだまだ終わらないね。ああ、
そうだな。それじゃあ早速竜の寄り地とやらに、うん、出発だ。よし、ということで真実の絆、レアスと共に駆け抜けた、羽ばたきの矢に貫かれアルトゥーラを無傷した、真実に導かれ築かれた絆、新たな真実が紡ぎ出されていくと。竜の寄り地、竜の寄り地は金属地から入ることができる巨大なダンジョンです。見たことがないモンスターや非常に強力な上位モンスターが生息しています。この世界には通常のモンスターよりも危険なモンスターである上位モンスターが生息しています。上位モンスターはバトル中に名前が赤色で表示されます。その存在からより強力な装備を作ることができます。お、共闘パートナーの入れ替え。冒険を共にした仲間たちに話しかけると共闘パートナーを入れ替えることができます。パートナーはそれぞれゆかりのある地で入れ替えることができます。へー。お、絆石がレベル8になった。はい、ということで、じゃあ今回はね、ここで終わりにしておこうと思います。ご視聴いただきありがとうございました。